さてさて、初めて来る町での観光。いやー忙しかった。地図アプリはつけっぱなし、撮った写真は5000枚、それから10分おきに友達にビデオチャットを送ってましたよね。こんなことをしていたもんだから、あなたのスマホの残りの充電は 12%。 でもまだ花火のライブ配信と今夜のホテルの予約とそのホテルへの行く道の検索をしなくてはいけません。というわけで、あなたはできる限りバッテリーを温存する方法を試すことにしました。アプリを手作業で一つ一つ終了させ、メッセンジャーアプリも写真編集もショッピングもしばらく我慢ってことをやったのに、充電は残り 7%。 残りの電力を賢く使うために方法をググってみましょう。どうやら背景で動作するアプリは終了させる方が電力をより消費するんですって。アプリの強制終了はそれが動作し続けるよりも多くの電力を必要とします。そのアプリを再び開こうとしてしまえば起動にさらなる電力が必要になります。アプリを開いたままで別のアプリを起動する場合、前者はラムに保存されます。前者のアプリは同じ状態で起動できるようスタンバイされ、再び動かそうとした時でも充電や時間、データの消耗が起きません。スマホは独自に記憶領域を管理する仕組みを持っています。長い間使用されなかったアプリや電力消費が多いアプリは自動的に閉じられます。このシステムをスムーズに動作させるには、こちらから手を出さないでアプリに全ての作業を任せた方が良いのです。どうやら今夜まで充電は持ちそうにありません。というわけで最寄りのホテルへ入ることにしました。スマホの充電は使い切った方が良いという噂もありますが、インターネットの情報ではこの噂は間違いのようです。確かに10年以上前の携帯電話に使用されていたバッテリーは使い切る癖をつけた方が長持ちする性質を持っていました。しかし最近使用されているリチウムイオンバッテリーは 30% から 80% の充電量を好む性質を持っているため、完全に充電を使い切ってから再充電を行うと充電サイクルに支障が出やすくなってしまいます。この方法での充電を行うと半年ごとにバッテリーを交換しなくてはならなくなります。さて、花火に間に合うように素早く充電をしなくてはなりません。充電を早く行う方法を思い出しながら、とりあえずスマホカバーを外しました。スマホカバーは多くの場合本体の放熱を妨げる素材でできています。スマホのリチウムイオンバッテリーは冷やした時に最大効率を発揮するのです。クールだぜ。ということは、熱を持っていると効率も下がる上に消耗もしてしまうということになります。熱が高ければ高いほど充電までの時間が伸びるのです。ホテルの部屋には充電スタンドがありました。しかしこれは使わないように、直接ケーブルを挿す充電の方がずっと早く充電を行えます。また充電ドックを取り巻くエネルギーは本体を加熱させてしまいます。これもよくありません。パソコンの USB ポート経由は電流が弱いため、本体の消耗を低く抑えてくれる方法です。しかし充電にかかる時間は2倍に伸びてしまいます。というわけで、コンセントからの充電を行うことにしましょう。コンセントの位置はちょっと高い場所にありますね。これじゃあスマホがチューブラリンになってしまいます。危ないのでコードで輪っかを作り、その輪っかの中にスマホを収めることにしました。そこで本体を支えるのです。スマホの充電が 5% 戻りました。というわけでニュース情報などを眺めることに。充電中のスマホは使用しても危険ではありませんが、充電の速度を大幅に下げてしまいます。ですから充電中は使うのではなく、機内モードにしておくのが良いでしょう。機内モードであれば外部からの電波がシャットアウトされます。通話も GPS も Bluetooth もその他の通知音も鳴らなくなります。通信状態が悪いエリアにいる場合でも、スマホが電波を探そうとして充電を消費してしまうことが防げます。 iPhone の充電が 80% にまで来ました。iPhone には充電を最適化するシステムが組み込まれており、あなたの充電の習慣を学び、 80% を過ぎたあたりで充電速度を遅くします。例えば寝ている間やその他の状況に対応するためです。しかし急いで充電をしなくてはいけない今、
あなたはロック画面で充電が 100% になるまでの時間を押し、充電を加速させました。電源に接続している間、 OS の更新が始まりました。最新の OS はパッチが当たっており、充電などに関する様々な不具合も修正されます。またOS が最新であればあるほど新たな機能にも対応しています。 Android の場合、充電を早く行う機能にも対応します。充電完了、花火を見に行きましょう。その道すがら素早く充電を行う充電器を売っている店に出くわしました。正直眉唾な商品ですが、使用する上で安全だと店員が保証していました。このタイプの充電器は10から30分ですぐに 60% にまで充電を行い、そこから先は電力負荷を抑えるために充電速度を通常に戻すというものです。または新しい充電器を買うのもいいでしょう。非純正品のものでも品質の高いものは純正品の充電器と同じ仕組みを持っており、本体を傷めません。12W の電力に耐えられるスマホの場合、10W の充電器を使用することで充電速度を早めることができます。大抵のスマホの充電器は 5W です。また品質の良いケーブルも大切なポイントです。充電ケーブルの中には4本の配線が入っています。2本はデータのやり取りのためのもので、もう2本が充電のためのものです。この配線が充電速度を定義します。店員はより早く充電を行いたいのであれば、このケーブルの品質を高めるのが良いと説明しました。あなたは話に耳を傾けるあまり、炭酸飲料を古い充電器にかけてしまいました。これでは買い替えなくてはなりません。充電器は一滴の水や汗が入り込んだだけで台無しになってしまうものなのです。店員はあなたのライトニングポートを確認しました。その中におへそのようにホコリなどが詰まっていると素早い充電が行えません。店員は爪楊枝でポートを掃除してくれました。同じ方法での掃除は家でも行えるものです。店員はあなたに充電を長持ちさせる方法を記したマニュアルをくれました。あなたは道を行きながらそれを読むことに。まずは壁紙を変更しなさいとあります。最新のスマホ機種には OLED ディスプレイが使用されています。黒い色の壁紙を設定すると、黒いピクセルを点滅させる必要がなくなり、黒い部分が広ければ広いほど消費電力を抑えることができるようになります。またダークモードもオンにしました。これも充電を長持ちさせるコツ。起動するには設定から画面表示と明るさ、そこからダークモードを選択します。日の出と日の入りに合わせて起動するような設定にもすることができますよ。 Android の場合は設定からディスプレイ、そしてダークテーマを設定します。おお、明るさの自動調節はオフにします。設定から一般、アクセシビリティ、画面と文字サイズ、光センサーが周囲の環境を分析して調節する機能はかなりの電力を消費します。 Android の場合は設定、ディスプレイへ行き、そこで設定します。画面の明るさは手動で快適なところに設定しておきましょう。また自動ロックまでの時間を最短にしておきます。スクリーンが早く暗転すればするほど消費電力も抑えることができます。設定、画面表示と明るさから自動ロックを設定します。 Android の場合は設定からスクリーン、あるいはディスプレイ、ここで適切な時間を設定することができます。これが結構便利なんですよ。さあ日が暮れようとしています。でもまだ外は暖かいですね。これもバッテリーにとってはよくありません。バッテリーは暑すぎる、あるいは寒すぎる環境を嫌います。ですから夏場に35度以上になった車の中に放っておくとひどいことになるのです。同時に寒い場合もよくありません。充電の残りが急激に下がり、それを温めると元に戻るという状況に遭遇することになります。通知です。広告メールがやってきましたね。最新情報を常に把握していないといけない人は別として、スマホは30分おき、あるいは1時間おきにメールを受信する設定で十分でしょう。あるいは受信そのものを手動にしてしまうのも良い考えです。設定、パスワードとアカウントから、データの取得方法から設定します。充電の節約になります。 Android の場合は設定からメールを選択、
設定メニューから変更したいアカウントを選び、そこで設定しましょう。お、花火を見るのにちょうどいい場所を検索するのに十分な充電が残っていますね。丘の上のようですよ。わあ、綺麗だ。さあ、これで位置情報サービスを切った上で、みんなが楽しみにしていたライブ配信をスタートできるようになりました。